今日は特にやることがないんですけど、ティッシュを使ってあることをしたいと思います。ティッシュをこういう鼻に入れるとくしゃみ出るじゃないですか。くしゃみした時にかっこよくウインクできるかっていう挑戦です。それじゃあやってみないとわからないんでね、やってみます。とてもブサイクな顔になってしまいました。じゃあもう一度、今ちょっとタイミングが合ってなかったんでもう一度やっていきたいと思います。ティッシュが生えてきたたけのこです。ダメだ。たけのこ TV を見てくださった皆さん、ありがとうございます。ぜひチャンネル登録してください。 PC の方はこちらの登録ボタンをクリック、スマホの方は動画の説明欄に貼っておきますのでぜひ見てください。さようなら。